こんにちは。今日は古着屋さんのねセールがやってるみたいなんで、ちょっと行ってみたいと思います。お待たせ。こんなんある。1000円。なんかいいな。これ全部1000円。これ1000円いいな。あ、いいやん、これでいいやん。かわいい、かわいい。これいいやん、これ近いやん。かわいい。かわいいよ。なにこれ、バナナ。バナナ柄じゃないこれ。かわいい。かわいい。かわいいよね。いいの。かわいいで。あ、それいい。かわいいよ。それ一番いい。かわいい。これ僕買おうかな。うん、まあシンプルに、うん、1000円かな。いいやん、これ。これ良くない？うん、めっちゃ買いてた。あ、ちっちゃいわ。ちっちゃいわ。ちっちゃいな。じゃあ、かわいい。大きいかな。いけんじゃん。それ買うの。買うの。かわいいの。雪の時いいかもよ。いいやん。ママがこれ雪の時かぶるかな。なんか。え、それ。かわいいな。なんかかわいい。ポップな感じよ。いいね。いいね。どうそれ。それは違う。こいや。かわいいかもよ。かわいいね。ピンクみたいになってる。いいかもな、これ。上からでこれあったら絶対いけるよ。ああ、いけんな。かわいいな。これかわいいよ。うん、かわいいかも。あの帽子一個だけやったらあかんけど、もう一個かな。そうやな。結構買ってんな。なんぼやろな。友人に喋れて使ってくれた。確かに確かに。これがね、大阪さんの1曲目になるんですよね。大阪マラソンの山さん。1曲42.19。
早速と、早速と現れまして今日そのサムさんのマラソンをしてるんです。そうなんですよ。マラソン、すごい、めっちゃ買ってる。安いの。でこんなに高低。ありがとうございます。もしよかったらここに。お兄さんちょっと顔とか気づっちゃって全然大丈夫です。いけるんで大丈夫です。よかった。ありがとうございます。はい、また来てください。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。大量買いや、大量買いしました。寒すぎて来ます。すぐ来ます。あ、いいかも、かわいいやん。あ、いいやん、シャツとちょうどなんか合ってるし、かわいい、なんかおしゃれになった。なんかおしゃれになったやん。寒いから、あ、ちょうどいいな、かわいい、色合いも、うん、めっちゃ合ってるやん。寒すぎてきました。なんかレベル上がった、かわいいし、ほんで来た方がいいし。来た方がいいね。かわいい。いいやん、それめっちゃかわいい。2名様です。めっちゃいいやん。来る前よりいいで。寒すぎて王将食べます。しかも服もジップ。コッケがジップでーす。落とさへん。安心。かわいいでーす。はい、次。これフードを着てるからまた見ようかね。で、なんかこのボタンがさ、ほら、なんか可愛くないボタン。可愛いね。え、可愛くない？かわいい、かわいい、うまい。お、後ろとかかわいい、かわいい。ここもほら、ジップで、ここ前もこれジップで、かわいいです。よいしょ。はい、次これ浮気して、これかわいいかも。これサイズ感もいいな。メンズだ。メンズだ。かわいいです。
これセットアップなんよ。パンツもついとったんや。これで1000円やね、セットアップで。安いな。でもこれメンズやからパンツはめっちゃでかい。うまい。履いてみます。いいかもしらん。何どこ行くね。なんかカマキリみたいになってるけど、いける。え、でも可愛くない？まあいいかもね。おしゃれやん。かわいい。なんかメンズやけどイケたっぽいパンツ。ちょっとするけど、え、かわいいかも。どこ行くの？かわいいんじゃん。まだ別にもうすらんからさ、でかいスニーカー買いはけん。中のやつもこれ買ったやつです。スウェットかわいいです。うん、ちょっとわからん。かわいいです。次じゃないとばっかりや。え、かわいいよ。可愛いけど、これデニムとかしたら絶対可愛いやん。履いてみよう。可愛い。春っぽいんちゃう？春してるね。可愛いです。で、カバー、カバーも買いました。なんかこういう感じ、フォーマルなカバンが一つもないので買いました。これが500で、帽子で、見てこれ、なんか可愛くない？あ、ヒラだ。なんかこの服とも合ってるよ。可愛い、可愛い。なんかこれがほらボンボンって、これスキーウェアに合うかなと思って。ちょっと今前髪長いからあれなんやけど、これがセットアップで1点って考えて全部で7点買いました。5000円、ポッキリ。安いよな。これめっちゃ可愛い。ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録お願いします。